青リンゴやグレープフルーツを感じさせる、爽やかな香りの白ワインです。程よい酸味と果実味のあるバランスの取れた味わい。天ぷらや貝の刺身のような和食とも相性が良いですよ。白ワインです。程よい酸味と果実味のあるバランスの取れた味わい。天ぷらや貝の刺身のような和食とも相性が良いですよ。日本固有の品種であるブラッククイーンのみを使用した赤ワイン。濃厚ながら渋みが抑えられており、まろやかで飲みやすい口当たりです。ブラッククイーン酒 100% のワインは甘ったりです。ブラッククイーン酒 100% のワインはあまり多くないため、贈り物や手土産にすれば会話のきっかけにもなるでしょう。完熟したマスカットベイリー A を厳選して醸造。果皮や種からの香味成分をしっかりと抽出後、村の中でじっくりと熟成を重ねています。濃縮感のある果実味が中でじっくりと熟成を重ねています。濃縮感のある果実味が膨らみのあるまろやかさを醸し出す赤ワインです。ボリュームのある果実味にグレープフルーツの苦味とバランスの良い酸が加わる青ワインです。青い波というネーミングの通り、ブルーのワインから弾ける白い泡がまるでリゾートのような、贅沢な時間を演出します。飲み応えがありながらも爽やかな味わいが特徴です。アップルワインにリンゴブランデーを加えており、熟成されたリンゴの香味が楽しめます。まろやかな甘口タイプで、ホットはもちろんスイーツや、料理などにアレンジしやすいのが魅力。シロップ代わりとして、アイスにかけたり、ウーロン茶やジンジャーで割ったりするのもおすすめです。オレンジやパイナップル、パッションフルーツやリンゴなど、10種類のフルーツ果汁から生まれたフルーツワインです。低アルコールで、微発泡の飲みやすさも特徴。定番として、発売アルコールで、微発泡の飲みやすさも特徴。定番として、発売から20年以上愛され続ける、ロングセラー商品です。北海道夕張産のメロンをたっぷり使った、フルーツワインです。メロンの風味豊かな、優しい甘さが特徴で、北海道産フルーツならではの果実のみずみずしさや、芳醇な香りが特徴的。果実感あふれる味わいを楽しみたい人はチェックしてみてください。果実王国信州のリンゴを 100% 使用し、ジュースのようにフルーティな低アルコール果実酒。リキュールと合わせてカクテル風にしたり、デザートワインとして飲んだりするのも美味しいですよ。原料から製品出荷まで徹底した工程管理を実施しており、安全面にもこだわっています。マンゴーが主体のフルーツ果汁を原料にしたスパークリングワインです。2007年ジャパンワインチャレンジのフルーツワインカテゴリーでは金賞を受賞。豊かな泡立ちとともに口いっぱい、に広がるマンゴーの濃厚な味わいが優雅なひとときを演出します。北海道豊浦町のイチゴを用いて、イチゴワインをベースにしており、香りや酸味、甘みの調和が取れたフルーティな甘口ワインです。アルコール度数が 5% で、普通のワインと比べて低いのも嬉しいポイント。食前酒やデザートワインにぴったりですよ。このリストありにかなっていると思いますか？コメントを残してください。ビデオの説明に製品リンクがあります。最新のレビューに追いつくために、チャンネルを気に入って購読することを忘れないでください。